金ペロンチーノ。あ、いるよここ。ほら今さこっちこっちこっちだよ。起きた。お母さんこれ。お母さんこれ。お父さんかな。お母さんかな。寝ちゃうのかな。ね。帽子かぶってるみたい。そうだね。帽子かぶってるみたいな頭に。行こうか。もう行こう。見えた？